よろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。あ、もうスタートなんですね。お願いします。始まりましたね。以前一度お会いしてるんですけど、はい、覚えていらっしゃいますか？もちろんです。 ありがとうございます。当時のインタビューの発言がいまだにネットニュースとかで使われまくって。あ、そうですか。そうなんですよ。あの山田さんがあの病んでた時期の発言として、はい、あの疲れまくって申し訳ないことをしたなと思ってたところですけど。あ、全然全然全然問題ないです。はい、まあ、本日はね、全裸監督の話をたっぷり聞こうという。はい、まあでも本当これキャスティングの時点で勝ちって思いましたけどね。キャスティングは素晴らしいですね。嬉しいですね。本当に出てくるタイミングとか、うん、まあ、キャラもみんな立ってますし、まあ山田さんが村西徹の時点で勝ちですよ、そもそも。そうなんすか。まあ、分かんないですよ。でもあの村西さんご本人が望んでいた通り、福山雅治さんがやった方がある意味衝撃だったかもしれないです、はいはい、寄せない方が良かったんだよ。でも見事でしたね。本当ですか。誰もが絶賛してると思いますよ、そこは。あ、ありがとうございます。なんとなく感覚でやりましたから、フォルムから何からあそこまでちゃんと村西徹化するとは思わなかったんで。頑張って食べました。いやいやいや、だからこな、ただね、もともと以前取材した時にもいろいろお伺いしたじゃないですか。そのもともと深夜ドラマに、はい、が好きなのはとにかく作品に関われるからっていう話をしてて。そうですね、うん、大きな作品だとなかなか関わらせてくれない、そういう意味では大きな予算が動く作品なのに関われる作品が出てきたっていうことなのかなと思いました。そうですね、一番最初話していただいたのは、まあ、2年以上の前なのかな、で、まあ、もちろん本もなくて、ネットリックスで全裸監督を元にした作品を作りたくて、その村西徹役を山さんにお願いしたいという段階で、で、まあ、どういうふうに本を組み立てていくかっていうところからでしたね。そこから関わっていくっていう。そうですね、まあでも別に何かその、多少自分なりに思うことは、意見させてもらったりもしましたけど、でも僕自身その話をいただくまでその村西さんの存在を存じ上げなかったので。らしいですね。ただまあ帯見た時にも、絶対面白いと思ったから開く前にやりたいって言いました。帯のインパクトだけでも引き受けて、はい、葛藤は多少はあったみたいな話を聞いたんですよ、躊躇する部分は。まあ、まあ、本当に一瞬ですね。一瞬、まあいろいろやってきた中で、さすがにこれはまあ僕もその妻子持ちなので、はいはい、でまだ子供小さいのでこれが世の中に出た時に大丈夫だろうかっていうのは、まあ多少、まああとそれはまあその奥さんと、あとそっち、あの親族というかご両親もそうですし、どう思うんだろうなと思ったけど、まあでもそこを考えて仕事を選ぶのはちょっと違うと思うし、まあそれは僕が思う俳優の中でもそうだし、僕という人間としてもそこをなんか、まあ、ある意味なんかいやもう仕方ないよっていう、俺と家族になっちゃったんだからっていう、それでのリスクは背負ってもらわないかっていう、まあ、まあ、あと何よりそこでのちょっとしたそういうことはあると思うけど、そこはまあ家庭内のことは家庭で話しておけばいいことであって、それ以上に多くの人たちをこう、興奮させられる作品に間違いなくなるなと思ったんで、そこはまあ自分が家庭のことは頑張って、より多くの人たちに楽しんでもらえた方がいいだろうと、なんかそれが自分のこう生きてる意味であるし、俳優をやってる意味だと思ったのでやっちまいました。相当ね CM とか出られてる方じゃないですか、はい、そこでの迷いはなかったんですか？いや、これが出たことによって、この人とは契約できませんっていうのはもう、そりゃそういうことです。あ、なるほどっていう。であれば、はい、これを踏まえて来てくれるところがあればすごいなっていうぐらいの。まあ、ていうかはっきり言ってそれも関係ないんですけどね。僕がやってるわけじゃないんで、演じてるだけなので。でも思った以上に評判いいですね。そうですね。かなり本当多くの方に楽しんでもらって。出てますね、今まで20年やってますけど、一番あの連絡が来ました。過去にもなんかその出し
その作品が世に出た時に、あれ何とか面白いとかっていう反響があることあったんですけど、圧倒的に多いですね。見るのにハードルがある作品なのにそれってすごいですよね。まあでも、怖いもの見たさは、多分他の作品より圧倒的にあるんじゃないですかね。これでネットフリックス契約したっていう、ね、人間が僕の周りも含めて結構いますね。1ヶ月無料ですしねとりあえずはいはいはい、最初の作品作りの時点で多分ネットフリックスって今までの自分が出た作品と違うなと思ったと思うんですよ。はい、まあやっぱその一番最初からきっと、まあ、映画でもですしテレビドラマでもですし、とにかくちょっと行き過ぎた自主規制みたいなのはすごくやっぱ作ってる側から感じるところが多々あって、それが年々どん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 行き過ぎているなって思うところがある中で、まあ、ネットリックスはあの自分が契約したいと思う人が毎月あの会員費というか月額を払って自分で選んでみる、もちろんおすすめはありますけども、なので作りたいものを作って見たい人が見るっていう、そういった場なので、あの変なこう縛りとか変な気を誰に対してなのか分かんない気遣いはあの軽減する分、あの刺激的で面白いものが作れるだろうと期待は最初からしてました。まずこのテーマの企画が通らないですもんね。まず、まあ、てかやりたいと思わないでしょうね誰が見るんだって言われるでしょうかね、あの、上の方々に、誰がお金を出すんだっていう、まあでもそれはなんかそもそもこの題材をテレビドラマでやる必要がないと思いますし、やっぱテレビドラマではテレビドラマで、まあ、食事しながらとか、食事後にリビングで一家団らんでこうみんな見るものが求められる場だから、そういうものを作るべきだと思いますし、まあ映画は映画で、あってこういう、まあなんかネットフリックスだからできるし、ネットフリックスがやりたいことをやったというだけで、なんかそこはどっちができるできないとかっていうことはなんかそもそも、そもそもじゃねえかなって思うんですよ。ただまあ初めて体験してこの良さはいろいろあるなということに気づいた。まあそのやっぱ表現の部分で言うと、とにかくそのいやこれやめてくださいこれやめてくださいみたいな、当たり前にももはやなってしまってるものが、限りなく少なかった、そうするとそれは演じる側もカメラの前に立つ人も後ろに立ってる人たちもあの、表現の幅が広がるので、それは何よりあの表現する側として、あの楽しいし嬉しいし、やりがいを感じますし、なんか希望が見えてきた気もしましたし、あとはもうこれはいろんな場で何度も言ってるんですけど、圧倒的なもう予算っていうのが、そこですよね。いやそれは痛感しましたね。なんかじゃあお金があったら何ができるのかっていう話なんですけど、結局一番お金がかかるのってやっぱ人件費、で人件費は1日いくらとかって、その拘束期間に応じて金額が上がるから、そうすると拘束期間を短くしなきゃいけない、そうすると1日の稼働が増える、寝る時間が減っていく、どんどん質が落ちていく、質っていうのはその仕事の質ですよね。あとまあメンタルもやっぱ疲れてきますし、そういったところでまずスケジュールがしっかり余裕を持って組んでいることで、1日があのその労働時間がしっかり守られているからちゃんと準備もできるし、そこが大きかった。あとはまあもちろんそのじゃあその劇中で6話でハワイに行きますけども、ハワイに行ってとか、じゃあ海外の人たちオーディションやって呼んでと、みんながハワイ在住じゃないので、それも全部お金かかるわけですし、全員ビザ申請してとかすごい大変な、それはまあ予算もそうだし大変っていう、普通だったら面倒だからやらないっていうコツとかもちゃんとやって、描けるものがまたそこでより変わってくる、まあ美術の作り込みもそうですし、まあ本当にものを作る上でお金って大事だなっていうのはすごく思いました。一目で予算が違うの分かりますもんね、絵でですね、もうビシビシ出してますよね、バシバシに手間かかってるわっていうのが
そう雑誌で読んで驚きました。もう1日の労働時間10時間って決めて、うん、その結果撮影20日伸びたみたいな。ああそれぐらいの余裕あるんだっていう。単純にあとですねやっぱり、うん、撮影してた時期が、2018年の10月から19年の1月なんだかんだでケツぐらいまで行ったんですけど、うん、途中現場でインフルエンザが流行ったというかインフルエンザが感染した人が出てしまって、そうするとやっぱりもうみんなに移っちゃうとまずいから、やっぱ一回止めるとかって、でも止めるができちゃうんですよね。結構日本の現場だとそれまずないですか。まあインフルエンザはさすがに止めるしかないんでしょうけど、うん、どうするんでしょうね、ドラマでなった場合恐ろしいですよね、あれでもそれ僕今舞台ミュージカルの稽古やってるんですけど、やっぱりそういう場でもまあ冬秋から冬にかけてとかってなると、そのインフルエンザが流行りやすい時期はすごいそれが脅威らしくて、稽古とかまあ本番もそうですけどずっと同じ場にいるわけじゃないですか、そしたら感染のリスクが高まる、まさにそれを。だからつい最近もだったらもう30分に1回全員手洗いうがいをする時間を3分作るって義務付けたらどうですかみたいなコツとかを言ったり、そういう未然に防ぐことも大事だけど、いざなった時にじゃあどうできるかっつうと、それもやっぱスケジュール伸ばせるっていうのは、しっかりもちろん予算があることもそうだし、あとは全部ちゃんと取り終わってから出すっていう、追っかけながらオンエアと同時にっていうのだとそうはいかなくなってきますよね。交番が欲しいで交番作っちゃった話とかもう発想が違うなと思いました。いやそうびっくりしました。だから、商店街行ってパッて見て、まあ、普通に交番だったんですけど、中入ってみたら奥行きが全然なくて、と思ってしたらここベニヤだったんで、あえこれ作ったんですかいやそういうのもやっぱね、まあ、本当大変だったらしいですけど、その美術部さんをいっぱい作んなきゃいけないから、でもそう言いつつもやっぱりそこまでそこに予算を出してくれて、作りたいものを作らせてもらえるっていうのは相当嬉しかったと思いますね。やりがいがあったと思います、キネマクラブもあんな作り込んだキネマクラブ初めてじゃねえかっていうぐらい分かんなかったですね最初キネマクラブだってですよね、